あるじゃないですか。あんな感じになってすごくね、美味しくできる。茹でるときに、これ入れちゃいます。ベーキングソーダ、重曹。これを茹でるときに、これを入れると、劇的に冷やし中華に使うと、これでやると、もっちりして、めちゃくちゃ冷やし中華と麺として美味しくなるので、それをやってみます。で、麺を入れるときに、この重曹を、入れるとシュワシュワってなるじゃないですか。シュワシュワってね、なるじゃないですか。なるんだよ。はい、すごいでしょ。ナポリタンみたいな色になってるけど、これでいいんです。重曹を入れるとこうなる。冷やし中華的なタレですね。うん。うん。本当にね、色が悪くなっちゃったんだけど、このハッカヌードルを重曹で茹でると、もっちり柔らかくなって、すごく美味しい。冷やし中華のなんかもっちりくっついてる感じがあるじゃないですか。あんな感じになってすごくね、美味しく出来上がります。